あ、えらい、すごい。あれ。本番いきます。よーい。カメラオッケー、音オッケー、役者オッケー、よーい、スタート。どうも皆さんこんにちは、監督ラボの金井です。水中防水アクションカメラ、今回紹介するのは 4K60fps 170度の HD 広角魚眼レンズ搭載、大容量バッテリーが2つ付いてきて、オプション取り付けマウントがたくさん付いている水中防水アクションカメラ、こちらを紹介していきます。ぜひ動画最後までご覧ください。こちらでございます。表裏サイド開けていきます。トリセツとクイックスタートガイド、どちらも日本語のページがございます。おー、まずこちらから、めちゃめちゃいっぱい入ってる。バッテリーです。ここを開けて、なんとバッテリーが2つ入っております。マジックテープタイプのバンド、もう1本ありました。しっかりと貼れるタイプですね。充電ケーブル USB Type-C、 こちら取り付けパーツ3つ、同じく取り付けパーツ、こちらも取り付けパーツ、カメラを押さえるものですね。しっかりと縛るときに使うやつ。はい、針金、クリーニングクロス、こちら本体オープンと書かれてます。開きました。こちらが本体のケースでございます。締め方はここ押さえて、こうして、これですね、剥がします。お、結構大きめ。裏上サイド、ここなんですけども、ここを押しながらこうして開くと、はい、バッテリーを入れる場所です。早速ではこちらバッテリーを入れていきます。電源ボタン入れていきます。長押し、きた。はい、カードを挿入してくださいと出ましたので、カードを入れていきます。バッテリーを入れたこの下ですね、Type-C 差し込み口がありますので、こちらで充電をしていきます。そしてこのレンズの部分、あ、開くと外すこともできますね。お、来ました、映像どうでしょうか。こんな形で映像です。そして消します。 Thank you。こちら本体なんですけども、裏側の大きい面で、表面にもこちら映像を映すことができます。防水機能について、このアクションカメラ、特徴としてはやっぱり防水機能というわけで、水域の撮影に特化したアクションカメラです。33フィート約10メートルまでの防水を備え、比較的頑丈な設計です。水中の撮影はもちろんなんですが、雨の日のアウトドアの撮影などにも安心して使うことができます。4K60fps 高画質6K について、こちらのアクションカメラ、最大で 4K60fps の高解像度のビデオ撮影ができます。モーション HDR 機能により、クリアで鮮明な映像を残すことができます。映像はこんな感じです。こんな感じで今録画しております。あ、結構綺麗だね。大丈夫か、ナビ、座り、お、偉いね。ああ、また強い光や逆光の環境でもしっかりと明暗さを出して記録をしてくれます。こちらアクションカメラというわけで、広角魚眼レンズ、範囲は170度、遠くの被写体も広く写すことができます。なお写真も撮れます。写真の解像度は 48MP。 こちらリモコンです。
手ブレ補正について、こちらアクションカメラというわけで手ブレ補正も搭載しております。 EIS 手ブレ補正機能により、より滑らかで高度な安定技術により揺れを抑え、安定した映像を収めることができます。ぐるぐる振ります、ぐるぐる振ります。はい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 、ぐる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 。大容量バッテリーについて、こちらのカメラ購入時からありがたいことにバッテリーが2個入っております。 1150mAh の大容量バッテリーが2つ、これにより長時間の撮影が可能です。コンパクトで持ち運びやすい大きさ、水中の写真や動画、これらをしっかりと収めてくれます。はい、おしのこのフィギュアもですね、はい、クリアケースに入ったカンコレです。で、こちらポロダイブのぬいぐるみ、その他の機能、詳細について。で、保存する記録媒体ですが、マイクロ SD カードに対応しております。はい、で、別売りですので、今回はこちら 128GB のカードを入れたいと思います。で、よく見ると今こちらバッテリーが入ってますが、このバッテリーのここですね、下のところに差し込み口が実はございます。ここですね、ちょっと見にくいかと思いますが、で、ここにカードを入れていきます。こんな感じで今録画しております。操作方法について、はい、こちらですね、特に本体操作ボタンはありませんので、直感的な操作ができるタッチタイプでございます。言語選択と日時設定、これらをした後すぐ画面を映すことができます。このカメラ、この本体裏のですね、液晶ディスプレイ、こちらでタッチして操作をしていきます。こちらのクイックスタートガイドの裏のページをめくりますと、こちらに QR コードが載っております。では早速やってみたいと思います。 Android 版と iOS 版がございます。今回は iOS 版でいきます。こちらハイカメラというものがありましたので、こちらを入れていきます。無料でございます。というわけでアプリが入りました。で、入っていきたいと思います。カメラ画面を下にスワイプして、 Wi-Fi アイコンをタップして内蔵 Wi-Fi を起動します。接続、さあ繋がるのか。おー、来ました。はい、こちらスマートフォンで載ってる画面です。映像がこんな感じで来ております。どうでしょうか、こんな感じで来ております。はい、このスマホアプリを使う場合は 4K の 30fps までしかいけません。で、画面をですね、右にスワイプ、そうすることでビデオと写真切り替えることができます。また下にスライドをさせるとショートカットメニューの表示、上にスライドするとモード選択、左にスワイプすると再生。暗いところに行ってみたいと思います。このような形でございます。ちょっとカメラを置きますね。はい、というわけでいかがでしょうか、映像の感じいかがでしょうか。はい、戻ります。はい、というわけで、戻ってきました。映像いかがでしょうか？カメラがここにあるのね。OK。で、手を一番伸ばします。はい、これくらいの範囲です。はい、というわけで、ちょっとここ横に置きましょうか。どうも皆さん、こんにちは。監督ラボの監督です。本体カメラでですね、見ていきたいと思います。こんな感じで今映像が映っております。で、映像が今来ました。はい、40kfps になってますので、こちらをクリックすると画質、はい、Wi-Fi スマホアプリを使わない場合は 60fps ができます。ビデオコード、ループロックや、ホワイトバランスも設定できます。カスタマイズ、さらにですね、いろいろとカスタマイズをすることができます。さっきの撮影の画面だ。で、ちょっと撮影の。というわけでですね、映像どうでしょうか。はい、こんな感じでございます。はい、ところですね。はい、映像の感じどうでしょうか。お、早送りもできる。
というわけで、防水アクションカメラいかがだったでしょうか。防水機能もあるんですが、普通の撮影でもかなり使えるかと思います。手ブレ補正がしっかりとしているので、170度の広角と手ブレ補正もかなり満足度が高いカメラとなっております。また付属品がいっぱいありますので、どんな環境場所でもうまく利用することができるかと思います。こちらのアクションカメラ興味が出てきましたら、ぜひ詳細欄をご覧ください。監督ラボの監督でした。また次の動画で会いましょう。これはセカンドカメラとして使えるな。本番いきます。よーい、おー、ショートカットメニュー4キー。どうだどうだどうだ。あ、結構綺麗だね。どうでしょうか。パ監督です。